公に目通りを願いますと遠路大に出会った。恐れながら黒田の新森田兵主君長政の名代として年頭のご挨拶を申し上げます。嬉しく思うぞ。早速ながら年頭の祝杯を取らする。ありがたき幸せ。去りながら手前生来の部長法にて栄光と申すか。ぎょい、年頭の祝杯じゃ。ぜひにも一献傾けよ。恐れながらこの儀ばかりはご容赦を。この政範の酒が飲めぬと申すか。
遅い。ああ苦しい苦しい。拙者生まれて初めて酒の味を知り申した。なんとも苦いものでござる。しからばお約束通り望みの品を頂戴いたしとうござる。牛に二言はない。何なりと申してみよ。多平水岸朦朧としながらぐるっと見回しますと、正則公の後ろに飾ってあります立派な槍に目が止まった。しからばあれなる槍を頂戴いたしたく。正則公びっくり仰天。この槍こそは身にも家にも代えがたい三味の位があるという日本号の名奏。いやあれはならぬ、他のものにいたせ。これでは約束が違います。何なりと望みのものをいただけるとの仰せたな。あればかりは論外じゃ。ああ代わりにな、この関金氏の太刀を信ぜよう。いやいけませぬ、牛に二言はござりますまい。理屈を申すな。これこの通り頭を下げるゆえ他のものにしてくれ。あればどうあってもくださらぬか。あればかりはまかりならん。くださらぬとあれば仕方がない。芸衆の主武士は正則は嘘つきじゃと至るところ吹聴して歩きますが、よろしゅうござるか。指し物福島正則もこれにはたまらず、負けた。さすがは黒田の家臣、当家の家宝、日本号の槍持っていけ。ありがたき幸せ。正則公次男だ踏んで悔しがりましたが、死も下に及ばず。一旦口に出した言葉は取り返しがつきません。一方の太平、上機嫌で福岡への戻り道歌いましたのが、酒は飲め飲め飲むならば日の本一のこの槍を飲み取るほどに飲むならば、これぞまことの黒田節。これにて読み終わりでございます。